無理やなこれ。これ無理やな。よいしょ。無理。うえちょっとえあいいえ、ごめん、ありがとうございます。あ、いいえ、そんな。だってなぜしまうの？もうから住んでてからつけて。早すぎんぱい。今まだないんですよ。あと2時間。無理やなこれ。